深夜0時を過ぎたのを確認してから撮影を始めました。深夜0時過ぎのパタヤビーチロードです。再開しないのかと思っていたセントラルパタヤビーチ近くのバーガーキングが再開して嬉しいです。遅くとも夜11時前には帰宅し、深夜0時には寝る私にとっては深夜0時過ぎのパタヤは未知の世界です。ここのところ5人以上のインド人旅行者が抱きつきスリにより金のネックレスを奪われるという事件が発生しています。いずれもビーチロードやセカンドロードにて深夜0時過ぎに発生しています。深夜0時過ぎにもかかわらずビーチには多くの人がいて、私には日本の繁華街より安全に思えます。深夜0時過ぎにもかかわらず土産物屋が開いていて驚きました。ソイジューを通り抜けセカンドロードへと行くことにします。このソイジューには3スターホテルが5軒あり、繁華により変わると思いますが、1泊1200バーツ4500円以上するようです。3スターホテルというのはゲストハウスにスイミングプールがついているようなイメージでしょうか。1泊4500円以上は私には高く思えてしまいます。パタヤは活気を取り戻しつつありますが、ソイジューとセカンドロード角のビアバーコンプレックスは苦戦しているようです。コロナ前には何度か来ましたが、踊りあり歌ありで楽しいところでした。セカンドロードです。ビーチロードと比べるとひっそりしています。旅行者としてパタヤに来てた時はこのキスレストランに頻繁に来ました。ここでセカンドロードからソイダイアナへと入り、ソイバカーオへと向かいます。この通りがなぜソイダイアナと呼ばれるのか全く分かっていません。パタヤにはいろんな名前の通りがあって、いちいち覚えていられません。日本人にそこそこ人気のあるアレカロッジです。繁華により価格変動はしますが、1泊1200バーツ、4500円でした。私にとっての未知の世界、深夜0時過ぎのパタヤ。こんなにもたくさんの人が起きていることが驚きでしかありません。
サンミゲルビール85バーツ323円です。実際には100バーツ380円払いました。パタヤビーチロードを深夜0時に歩き始め、0時半になりました。このオープンエアのビアバーというか、ビアホールというか、ここはいつ見ても繁盛しています。パタヤの繁盛店の条件は、風通しの良い角にあり、客同士ですぐ仲良くなれるような雰囲気のバーなのかもしれません。私みたいな内気な人間が欧米人でにぎわうバーに入り、隣の人に気軽に話しかけるというのは、相当無理して陽気キャラを演じる必要があります。無理すると疲れるので自然体でいたいと思う私は、客扱いに慣れたバーの女性と会話を楽しむぐらいがちょうど良いかもしれません。ソイブアカオのツリータウンです。午前1時ですが、ツリータウンのフードコートにはまだ多くの人がいます。深夜0時過ぎのパタヤは危ないのか。一番危ないのは酔っ払い運転だと思います。結構な量のお酒を飲んだ人がバイクで帰ることも多いパタヤですから、酔っ払い運転が最も危ないと思います。お酒が好きな人がパタヤで部屋を借りたり買う場合は、徒歩で帰れるところを選ぶのが賢明だと思います。パタヤ1ヶ月滞在はゲストハウスが楽しいとの動画を先日アップロードしましたが、ここから約50メートルの JJ ビラを1ヶ月契約で5000バーツ1万9000円にて借りられたなら、高立地で最高だと思います。左側に見える4階建ての建物が JJ ビラです。こちらが JJ ビラです。1ヶ月契約で1万9000円なら割安だと思います。パタヤサードロードに着きました。深夜0時過ぎのパタヤは危ないのか。飲酒運転のバイクには気をつけましょうとの結論になりました。ご視聴ありがとうございました。